どうもこんにちは、さがです。じゃん。インフィニットの超最高なカスタムジャズベースですね。いや、これね、カスタムオーダーなんですけど、まあ簡単に言うとヒップショットのブリッジと、まあ、あとは後藤のレスオーライト軽量ペグですねを使ったものです。アップチャージゴリゴリついてる。トップ材ももちろんこうだし、結構高いんですけど、マジ物いいんで紹介します。とりあえず弾いてみます。アプリアンプは XTCT です。パンチがあって、かつこう滑らかさとかしなやかさがあって、はい、これはすごく良いですね。はい、ピックアップはリオグランデで、プリアンプはバルティーニの XTCT ですね。やっぱりヒップショットのブリッジと軽いヘッドの相性はすごくいいような気がします。で、まあいつも通りインフィニットなので、こういうジョイントになっていますね。はい、でそしてちょっと分かりづらいかなと思うんですけど、指板のエッジ部分はかなり丸められてます。なのでフレットの部分だけは残して、すごく大きく木部をえぐるような構造になっていますね。同様のやり方は、ペンサカスタムとかでも行われています。非常に素晴らしい、技術ですね。で、アクリルピックガードつけられていますが、かなり厚いです。だからスラップはしやすいですね。はい、やっぱあとはこのトップ材の凄さもあるんですけど、やっぱこのベースに関して言うと、やっぱね、音が全然違うなというふうに思います。今まで何回かインフィニットオーダーしてますけど、うん、やっぱり質感違うなと。で、僕は結構こっちの感じが好きですね。はい。もちろん人によると思うんですけど、いい意味で日本製っぽくない感じになってます。やっぱこのパーツのね、選び方で結構音変わるなっていう風には、再度実感しましたね。基本的なその、
作り方とかその精度自体は非常にいいですから、インフィニット自体は。なのでやっぱりパーツの違いすごく顕著に出るなというふうに思います。はい。でさっき演奏したのは一番最初がフロントだけ、途中からミックスにしていきました。フロントだけでも全然そのボワつく感じもないし、ミックスした時のそのミドルの落ち方もすごく綺麗ですよね。やっぱ XTCT、 うん、どんな場合でもちゃんとある程度の効果期待できるなというふうに思います。ちょっとリアの音も聞いてみてください。音作りながらやりますね。綺麗だなというふうに思いますね、うん、でこの音ってどのベースでも出るわけじゃなくて、やっぱジャズベースのリアってここがすごく美味しいんですよねと僕は思うんですけど、なのでやっぱりそういうところが綺麗に出るベース素敵だなというふうに思いますし、まあ、しっかりデザインされてるなというふうに思うところですが、皆様はいかがでしょうか。ちなみにね、このベース63万8000円です。はい、あの日本製の楽器としては結構高いなとは思うかもしれないんですけど、まああの豪華なトップ台が貼られてることとか、あの特別なね、あのハードウェアで組んであることとか、インフィニットのね、ハッタさんに、ハッタさんもマジ最高なジャズベ作ってくださいお願いしますって言ったら作ってくれた、その特別な感じとかを、汲み取ってこの音を感じてくれたらいいなというふうに思います。 GIB 横浜の方にございますので、よろしければね皆様チェックしてみてくださいなということで、また次の動画でよろしくお願いします。